対談申し出てみたーす。よろしくお願いします。はい、というわけで本日は、はい、来年、はい、発売されます、はい、Z のバット紹介、お願いしました。お願いします。はい、 Z の軟式バットといえばブラックキャノン。ブラックキャノン、そう、ブラックキャノンってカーボンのバットで、あの3層構造とかあると思うんですけど、まさかのレガシー越えと言われているバットが登場するということで、はい、こちらモンスターブラックキャノンです、はい、来ました。ついに Z がウレタンバットを発売。 Z 史上最大のウレタン厚 22mm で軟式野球界に衝撃が起きます。試合で活躍すること間違いなし。大きくたわみ復元するため反発力が向上し飛距離がアップ。今までのブラックキャノンシリーズにはなかったウレタンで、しかも激飛びするバット。外側に硬質の高反発素材、内側には軽量素材を使用。厚肉構造でも適量重量をキープ。しかも打球の弾道は高弾道ハイアーチを描く、投手にとっては恐怖。これで飛距離を稼げ。2023年1月21日発売、 Z モンスターブラックキャノン、皆さんチェックよろしく。モンスターブラックキャノン、一見でも飛びそうな名前するよね。そうですね、モンスター級の飛びをね、はいはいはい、するんですよ。でこちらは84センチの730gとなってます、うん、はい、はい、で他に83センチの720gと85センチの740gramがあるんですよね、はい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 、でこのモンスターブラックキャノンはミドルのみの販売となるそうで、何が特徴かっていうと、はい、このウレタンの厚さなんですよ。ウレタンの厚さがこれ22ミリマジでになっております。もう誰にでも誰でも合うようにミドルにして、で重さもいいんですけど、このやっぱウレタンの厚さがもう22ミリで厚いので、はい、もうホームランバッターがミドル打っても飛びますよってことで、はい、今回はあのバッティングやっていきますよ、はい、発売日は1月21日からとなりますので、来年のシーズンから使うには今ね、買っとくのいいんじゃないかなと。そうですね、まあそこからちょっと感覚慣らして。そうですね、まあ値段はまあこういった感じになりますけど、はい、 はい、はいはい、そこはもう相談していただいて、まあ、チームで買ったりね、はい、軟式野球のこの複合バット史上も最高の最強のバットだと思ってますので、はい、こちら打っていきます。それでは打っていきましょう。ゴッ。打っていきます。おお、まあ最初にしてはいいんじゃないか。なんか打感はあんまりこうレガシーの差を感じないかな今のところ。やばいなこれ、伸びてる。おお、80ちょいぐらいかな。弾きいいな、これ弾きがめちゃめちゃいい。すごい伸びてるね。おお、おお、おお、いったじゃんこれ。あー落ちる、風でワンバンっすね。いやでもこの風でワンバンで持っていくんだな、ね、いやでも今のは良かった、はいはい、一番いい時ってさ感触ないじゃん、マシンに当たった時に。そんな感じで、すげえ伸びた。今のは伸びエグかったね。ちょっとこれ上げてみるわ。ちょっとホームラン角度を狙ってみます。どう、風で狙われてる。まあ打ってみたんですけども、やっぱさ分厚い方が飛ぶからさ、だから分厚いんだけど硬そうな音はする。うんうん、ただだから打感がいいって多分翔平さん言ったんだ。そう、打感すごくいい。重いかなと思ったけどそんなことなくて全然。あ、それがさっき言ったミドルと軽い気がした。ミドルとの差っていうのかな、うん、風がなかった時にもまたちょっと見たい。そうだね、今日風すごいから横に流れていく感じはするけど、ただ低い弾道の時はそんなに風の影響を受けないでパワーで持っていけてるみたいな。うん、いや、うわ、うわ、
どうですか。こいつね、いや、まあ超えるの目標っていうか、もう打感を今日はお話する話なんで、ロンティ大会じゃないんで今日。全然飛ばないと思うんですけど、今すげえ飛んだで今。こどう？超えたか？うわ、行ったな。なんかさ、速くない？打球も速いし、ちょっと打球低かったんだけど、めちゃめちゃ伸びた。レフトの方90なんで、まあ左中間なんで95から100ぐらい、100ぐらいかなぐらい飛んでると思うんですよ。しかもライナーよ、ライナー。今1個前はフライで行ったけど、今のライナーで行ったんで、伸びえぐいな。最後の一伸びが、一伸びがやっぱあるよね。あ、どう？見た見た見た、笑顔して笑顔して笑顔して笑顔。おーっと、フェンス手前ですね。いや、すごい伸びたぞ今。ちょっと風でね、入んなかったけど、いつもなら余裕で入ってるんで。これやばいな、今すごい乗った感じしたもん。ここ何球か今すごい乗った感じした。よくあるやつ。いやでも、マジキューはめちゃめちゃいいわ。来年楽しみやな、マジで。おーおーおー、いった、これはいった。超打感あった今、超手応えあったぞ。入ってないか。ワン越えかツー越え。ワン越えツー越え、風だな。今すごかった、今ね、打感めちゃめちゃあった。打感っていうか、この手応えっていうの、打った時にちょっとこう重さを感じた、こう重さを感じた。こういつもパーンだけど、今のはちょっと重さを感じながら、こういう感じ。少しあの溜めて、そうボーンみたいな。そう、こ少しこうーみたいな、バッボールが遅れてくるよみたいな、しなりみたいなイメージ。あ、ライナー伸びがいいぞ。おお、これはやばくね。ピンポン玉えぐくない。今森の上行った。上巨人のさ、元2番バッター清水孝之選手。あー、ラインドライブみたいな。弾丸ライナーのあれ感じ、あれあれ。おおおお、なるほど。待って待って待って、ちょっと飛んだ。チンバッティングでも飛ぶな、すげえ。見た今ピカーって行こう。まさかの入った、ライナー入った。えぐ
信号。はい、というわけで、はい、お疲れさまお疲れさまいや、すごいこれちょっとびっくりした今いや、あのね、視聴者の皆さんにも申し訳ないんですけど打球がエグすぎて追えないっていう時期があって本当にごめんなさい、ごめんなさい申し訳ありません申し訳ないです一応ね、向こうのあの外野の方にもカメラがあるのでいや、とにかくね、打球が速いそう一番最後のバッティングなんかさめちゃめちゃ低いライナーだね、あれで、もう落ちることなくビュー伸びてあの 90m の柵を軽く越えてってあの、ね、それに関しては申し訳ないんだけどお前ね気持ち悪いだけなんだ本当にえこんなだけいや少年さんは今までアーティスト打球だったじゃないですかがあの打球を見ちゃったからやばいこのバットとこれちゃんとねちゃんとした放物線を描くバッティングできたら130-140いくんじゃないかなっていうレベルの本当にそういう感じだったわ今そうだね本当にピッチャーやばいぞこれはまたピッチャー苦しむ時代がねピッチャー苦しむ時代どんどん来ますからそうですねいや本当にこの Z のモンスターブラックキャノン、はい、マジで最高すぎた、うんうん、はい本当これ来年使うのが楽しみだし発売は1月の21日発売ということで1ヶ月後、ね、はい1ヶ月後なんで、うまく皆さん調整していただいて購入してもらって、調整してもらって、はい、購入してもらって、はい、来シーズンでね使ってもらいたいなと思います皆さんボーナスは取っておいてくださいまあ合う人合わない人いると思うんですけど僕は最初はちょっと合わなかったじゃないですか正直そうですね正直個性に負けてたけどだんだんこう適応してきてあの打ってたんでトップ今まで打ってるあの僕やまあ今視聴者の方もねトップ打ってる人もいると思うんですけど全然ミドルでもねあのちょっと打てば慣れて打てますよ Z さんの、詳細動画の概要欄に貼っておきますのでぜひともチェックよろしくお願いしますはい、というわけで本日動画は以上となりますチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いしますそれでは、ありがとうございましたありがとうございましたこれやばくないですかこれ本日動画は以上となりますチャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いしますそれではありがとうございショーヘイ TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売購入リンクは動画概要欄にありますチェックよろしくチャンネル登録1万人突破皆さん本当にありがとうございます2万人3万人4万人と頑張っていきますのでこれからもよろしくお願いしますチャンネル登録は必須でお願いします